では行きますよ。はい、せーの、ドン。鋼でございます。そして本日はですね、りょうさんのアート工房の白井さんでございます。ありがとうございます。もう初めて来ました。すごいですよ、はい、前回は私がですね、りょうさんのアート工房、はい、ありがとうございます。大阪の大正駅近くのテナントのとこ行って、はい、前回はです ね、クイックの、クイックって言って、はい、素早く描いてもらう似顔絵をこちらですね、はい、描いてもらったんですけど実はまだ別の注文をしてまして、ありがとうございます。前回クイックでその場ですぐに書いてもらうっていうのをやってもらったんですけども、今回また別で、なんつうんでしょう、そうですね、じっくりじっくり、はい、時間をかけて色も深みを出して、今回は白井さんですね、りょうさんに今回来ていただいて、はい、その作品を披露していただけるということで、はい、来ていただいております。ありがとうございます、はい、ですごい楽しみにしてたんですよ。え、注文して 2,3 週間ぐらいですよね。そうですね、それぐらいで。なのでじっくり書いてもらったものを今から見て、はい、いきたいと思います。はい、はい、さあ、はい、じっくり書いてもらった私の誇張似顔絵、 2,3 週間かけましたからね、はい、結構こだわりました、ね、こだわりました、はい、はい、ではいきますよ、はい、せーの、ドン。どうですか、結構いい感じの動きをね、ポーズとかと手に取って、皆さんちょっとここ見てくださいこれどうですかね、結構ね、捉えて、うん、筋肉がちょっと少なめだったかな。ちょっとこれあれですよね、よく2、3週間じっくり書いてもらって、はい、もうゆっくりこうではない、あでもないって言ってなるほど、これあれですかね、僕の美的センスがあるのか何か分かんないですけど、はい、これ一般的になんかちょっとこれちょっとこれ手抜きじゃないですか、手抜きじゃないですよ、もうそんな失礼な これ2、3週間かけて作ってもらったものですね、はい、強い、はい、まあということでちょっとこれは予想外でした。いい、なかなか面白いことしてきてますね。いえいえ、とんでもないです、これはこれで、あ、でもこれはこれめっちゃ可愛くないですか、はい、めっちゃ誰やねんっていう感じしますけどね、はい、もうちょっとこれはもううちのジムにこの辺にちょっとあ、ありがとうございます、伺っておきますんで、要塞みたいなということで、はい、本物は、はい、はい、では行きましょう、本当に、はい、行きましょう、はい、せーの、ドン。おお、これはすごいですね、筋肉もね、深みを出してすごい、これはすごいですよその鋼のロゴもね、入れさせていただいて、ちゃんと鋼のロゴも入れてもらいました。めちゃくちゃ綺麗ですよ、これありがとうございます。すごいっすね、表情と誇張もちょっと前とね、変えて、めっちゃ綺麗になったってすごいですね。そうですね、やっぱ時間かける分深みがやっぱ出ますね。すごい、あのしっかりと肩周りと腕周りもいい感じにこれより入ったね、これ僕の美的センサーは間違ってなかったです、これはこっちは手抜きでしたね間違えない、間違えない、はい、ありがとうございます、すごいですね、これは、いや、ぜひ飾ってください、はい、こちらもありがとうございます、はい、10の飾らせていただきます、はい、めちゃくちゃ嬉しいです、よかったです、はい、ありました、こんな絵を描いてくれますんで、はい、はい、誇張タッチなんですけども、はい、ぜひ皆さんも絵を描いてもらいたいという方がいらっしゃいましたら、りょうさんのアート工房、はい、平井さんの方に
ご依頼してみてください。また前回の動画もですね、概要欄にリンクを貼っておきますので、前回の動画を見ていただいて、りょうさんの詳細の方を知りたかったら、ホームページやインスタグラムの方も覗いてみてください。はい、よし、ということで、じゃあ、はい、筋トレしましょうか。え、よっちょ、え、よっちょ、え、よっちょ、もう私来たじゃないんですね。もう、ね、そんな僕なんか食いに行ってないんですか、今日は。その場で、そのクソで筋トレしましょうか。いいっすか、こんなんで。マジっすか。筋トレとか僕全くしたことないんでね、ほとんど。はい、全部してあるんで。へぇー、いやー。そういうことで、仕事に支障をきたすぐらいにちょっと、きたすちょっとトレーニングしていきたいと思いますんで、まあ、せっかくなんでね。時間ありますよね。時間は大丈夫です。はい。じゃあ、はい。はい、じゃあ、急遽、白井さんにも筋トレしてもらいたいと思います。では、また。With this. With you. I can be sad with you.6、2、3。できたらもっと腰落としていきます。7、2、3、こうです。あ、きますね、やっぱ落とす落とすほど。8、2、3、猫背だけならない姿勢だけです。こうです、綺麗です。9、2、3、じゃあラスト100秒いきます。3、2、1、はい、OK です。あ、きますね、はい、いいな。8、9、はい、ラスト100回です。はい、残り99回です。はい、そうです、 OK です。おー、素晴らしい、よく下がってます。あと3つ、あと2ついきます。はい、ラスト8、あと2回です。うん、素晴らしい。はい、ラスト、はい、OK でーす。はぁ、あ、うわぁ、いやぁ、ちょっと食うなぁ。8、9、はい、残り2,543,2,562回です。はい、5、6、今何描いてるんですか。今ですか。今、加納岡さんの輪郭のイメージしてました。輪郭の方もね、入ってグッとこう、なるほど、氷の深い感じ、こうして描いてました。7、6、5、4、3、2、1。すいません、ちょっと絵描いてもらっていいですか。今どうやって描くんですかこれで。ちょっと片腕を地面から離して。もうこれから動けないっす。え、生えてくれないんすか。今日腹筋やばいっすねこれ。あと13秒、12、11、もう少し、10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。 OK です。ああ、おお、すいません、絵描いてください。プルプルした。早く描いてもらってもいいですか。こんなプルプルじゃないですね、なかなか。ウィスス、はい、筋トレ、いや、お疲れ様でした。お疲れ様でした、ありがとうございました。いかがだったですか。こんな本格的やったの初めてですからね、筋トレを。はいはいはい、よかったですよ。急遽決まった筋トレを、無茶ぶり、無茶ぶりがめちゃめちゃ多かったですけど。どうせ、はい、もう来てますね、実際。もう来てます。ちょっとなんかでかくなった気分しますもん。はい、今日は全身トレーニングからということで、下半身から上半身すべて来てます、来てます。やりましたんで、あ、足も来てますね。急でしたもんね。はい。作品だけ受け取るわけにはいかないと。そう思ってましたけど。ね、まさか自分がやるとは。いや、良かったです、でも。はい、はい、
ありがとうございました。ありがとうございました、本当に。また、はい、定期的に、はい、また絵を依頼するかもしれないし、トレーニングの方もお越しいただけたらと思います。そうですね、はい、改めて、本日は、りょうさんのアート工房の白井さんにお越しいただきました。はい、ありがとうございます。はい、りょうさんの絵にですねご興味ある方はぜひ概要欄からコンタクト取ってみてください。本日は本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます、楽しかったです。はい、もしよかったらチャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。それではまた次の動画で、はい、お会いしましょう。バイバイ。バイバイ、ありがとうございます。ウィセス、これが一番いいな。